皆さんこんにちは。ワネリグルイシです。では今回は信長の野望大使明智光秀プレイ続きやっていきましょう。北条討伐戦ですね。まあ、伊達も北条へ進行を開始しているので、思いのほか進行速度が速く進んでいます。なのでポイントになるのはもう兵糧が持つかどうかというところにね、なってきているかなと思いますね。もう大きな合戦で、大敗北を2、3連敗しない限りは、まあ勝利は確実かなというところなので、まあ今回はね、まあ最終回ということで、明智光秀プレイ、序盤手こずりましたが、もう後半は塗り絵作業になります。まあ武将のね、駒も揃ってきたので、まあ負けることはもうないかなというところですよね。あともう伊達との白取り合戦、陣取り合戦という感じにはなっていきます。なのでその陣取り合戦に負けまいと、さらに兵を出しましょう。大谷義継、進みます。兵糧残ってなくはないでしょう。4月、いや残ってない、ね、攻めよ。逃げ道を残すな。かかれ。楽な戦であったな。さあ、織田城を取ったのは府中まで進軍。もう完全に東京都内に入ってきたなという感じだな。包囲せよ。報告いたします。さあ兵糧が持つかどうか、それだけだね。心配はあと3ヶ月しか持たないな、このまま行くと。となるとだ、ちょっとでもいいので兵糧をあがき買いする。ありがとうございました。かしこまりました。ありがとうございました。使いの者が来たようです。北条から交渉か。兵糧戦拒否だろう。兵糧戦とか兵糧10万とかだったらちょっと考えるけどさ、まあこの先ね、その大使に関して言うとパワーアップキットが出るので、まあプレイ感覚がどんくらい変わってくるかっていうのはあるんですけど、やっぱり後半塗り絵作業になるっていうのは変わらないですよね、きっと。まあ過去の信長の野望も、まあ革新とかってね、後半結構きつくなっちゃうっていうことは多かったんですけど、まあ、大使に関しては後半は楽ですね。もう完全に塗り絵になってくるっていう感じがありますね、後半は。で、夏になったので、秋の収穫まで、どうだろう。米が持つかだな。報告いたします。米が持ってさえくれれば、このまま押し切りができそうですね。いや、持たねえな、米。あと2ヶ月しか持たねえ。どうするよ。米を。取り計らいます。ありがとうございました。家康、左近、この辺りを一旦帰らせる。いやー、帰らせるなら家康が先だな。大谷義継の宇都宮は、もう力攻めにする。というか、もうどの城も、力攻めだな。王女も無駄なことをするな。力攻めにして兵糧の消耗を避けたい。立ちはだかるなら打ち砕くのみ。行きます。後に続け。
の者、我に続け。我の勝ちだ。勝ちの気を上げよう。その通り。行くぞ。我らの勝ちだと。もう勝ちは揺るがない感じになってきてますからね。皆の者、続け。包囲しろ。もう降伏してもらって全然構わないんだけど。あ、総武事例出せるか。じゃあここで総武事例出して終わりにしていきますか。ちょっと最後最終回がむちゃくちゃ短くなっちゃいましたけど。なんとかね、光秀の寿命が尽きる前に終えることができたので、よかったです。はい。というところで、明智光秀プレイ、本能寺の変の後の山崎の合戦、天王山の戦いからお届けしました。いかがでしたでしょうか。次回信長の野望大使はですね、まあおそらくパワーアップキットが発売されてからまたプレイをしていくと思いますので、その時はまたぜひぜひ、皆さんからアドバイスだったり、いい感想、コメント、動画のコメント欄もしくはツイッターの方までお寄せいただければ嬉しいです。というわけで、じゃあ今回ね、だいぶ短いですが、これで終わりにしていきたいというふうに思います。あ、そうそう。で、今後のプレイするゲームの予定なんですけども、一応今ですね、ギレンの野望、新ギレンの野望の方のロケ班を進めているのと、あと、銀河英雄伝説の方も、キンキン始めていければなというところ、あとはポケット戦国ね、新しいバージョン出るようなので、そちらの方をやっていきたいと思いますので、ぜひぜひ、引き続きね、遊びに来ていただければ嬉しいというふうに思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況とあとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。